はい、皆様こんにちは。いつもご覧くださいましてありがとうございます。今日はですね、緊急告知で動画を撮っています。ついにですね、登録者5000人に、達します。本当にありがとうございます。今4980とかね、そこくらいまで、ご登録いただいておりますね。本当にもうこう自分のね思いのままにね、動画を撮ってきたんですけれどもね、皆様がご覧くださっているおかげさまでね、こんなに、ご登録いただくことができました。本当にありがとうございます。皆様のね、ピアノライフにね、お役に立って、お役にね立てていただければ本当に嬉しいと思います。まあね、なかなかね、こうね、時間が取れずにですね、なんかこう、のびのびになってしまってますけれどもね、しっかりとね、見てくださっていて、本当にありがとうございます。ということでですね、5000人、感謝ライブということでですね、お送りしたいと思っております。それがですね、何をお送りするかということをね、5000人というこの記念すべき、ことをね、祝いまして、祝いまして、自分のことなんだけど今度のですね、土曜日、10月1日、に、お送りするコンサートがございます。それを、生配信しちゃおう、イエーイということでですね、コンサートにね、出演するのを、皆様にご覧いただけるようにいたしました。私の YouTube チャンネルから、もちろん配信させていただきます。生配信、ライブ配信でございますね。はい、こちらにその、チラシをご用意しております。ちょっとご説明いたしますとですね、まずね、カフェコンサートっていうね、お名前になってますけれども、場所はですね、静岡県の、袋井市というところになります。ね、そこのですね、月見の里学友館というところが主催されている、コンサートに出演いたします。これはですね、室内楽のコンサートになります。ですね、内容はですね、クラシックで旅するフランス、ヨーロッパというところでですね、プログラムはフランス音楽特集となっております。もう本当にね、どこかで皆様がね、耳にしたことのあるような、素敵な、音楽がたくさんね、出てくると思います。それをですね、バイオリンとビオラ、クラリネット、ピアノというね、4人のね、室内楽で、お送りする企画でございますね。素敵ですよね。本当にもちろんね、もうね、スペシャルアレンジということでね、皆様が知ってる、例えば、亡き王女のためのパバーン。これはね、ラベルですよね。モーリス・ラベル作曲。それから、子供の領分というね、ドビュッシーが作曲した組曲があります。それをね、このスペシャル、室内楽でお送りするということになりますね。いろんな音色がね、聞こえてきて楽しいと思います。それでですね、出演者、バイオリン、岡田、エリさん、それから、ビオラ、芝野、康文さん、そして、クラリネット、五感裕二さんですね。そしてピアノ原道夫ということでお送りいたします。はい、日にち、これがですね、10月1日の土曜日の、2時からになります。場所はですね、こちら、袋井市月見の里、学友館というところが会場でございますね。はい。で、ですね、1時半会場の2時からということになりますね。土曜日、今度の土曜日になります。急にね、ライブ配信ということになりますけれども、ぜひですね、土曜日のお昼、ちょっとね、スマホをね、パッとね、つけていただいて、様子をね、ちょっとでもね、見ていただけたら嬉しいなぁと思います。ね、ほんと素晴らしいですよね。もうほんとフランス音楽も、
ドビュッシーとか私すごくね好んでたくさん弾いてましたのでね、もちろんここにてさっきご紹介しました子供の領分という組曲は、もちろんピアノのソロのためのねあの曲なんですけれども、それをね室内楽としてお届けできるというのは本当にね楽しいアレンジになってますのでね、お楽しみになさってください。はい、もう一回言いますね。10月1日の午後2時からライブ配信ということになります。14時です。会場は静岡県袋井市ね、月見の里学友館というところからお送りいたします。ぜひ、楽しみになさってください。またですね、告知いたしますのでね、場所とか、いろんなね、情報のね、URL は概要欄に貼っておきますので、そこでね、ご確認なさってみてください。そして、配信のね、URL も、作成しましてね、貼り付けたいと思いますので、すぐね、そちらクリックしていただければ、ご覧いただけるようにしたいと思いますのでね、ぜひお待ちください。はい。では、10月1日、静岡県からお会いしましょう。ありがとうございます。